ワールドウォー2疑惑にようこそ。今回は第二次世界大戦中のアメリカの特殊作戦、特にですね、秘密諜報機関 OSS とその驚くべき秘密兵器に焦点を当てて深く掘り下げていきたいと思います。はい、スパイ技術とか特殊な作戦の世界ってなかなか普段知る機会ないですからね。そうですね。非常に興味深い分野だと思います。もし今回の内容を皆さん楽しんでいただけましたら、ぜひチャンネル登録をお願いします。お願いします。では本編に入りましょうか。まず第二次世界大戦という大きな戦争の中で、いわゆる普通の戦い方とはちょっと違う特殊作戦というのが結構行われていたんですね。そうなんです。特殊作戦というと、レンジャー部隊みたいな精鋭の歩兵による襲撃とか偵察もそうですし、はいはい。あとは敵の後ろでゲリラ活動をしたり、それを支援したり、なるほど。でさらにそれを支えるための情報収集、諜報活動ですね。こういったものが含まれます。これらはなんていうか、通常の戦力ではちょっと対応しにくい、あるいはリスクが高すぎるような、そういう戦略的戦術的な目標に対してピンポイントで実行されることが多かったんですよ。例えばヨーロッパだとノルマンディー上陸作戦、あそこでレンジャー大隊が活躍したっていうのは有名ですよね。崖を登ったりとかですね。あとは太平洋、フィリピンでのゲリラ支援とか、あるいはビルマでの活動。はい、ビルマ、今のミャンマーですけど、そこでの OSS の第101分遣隊カチン族っていう現地のゲリラを組織化したんです。現地の人たちと協力して。そうです。あとはガラハットっていう長距離浸透作戦部隊、あとのマーズタスクフォースですけど、そういった活動も突出すべきものがありますね。なるほど。ただ一方で、こういう特殊な訓練を受けた部隊が結局普通の歩兵みたいに使われてしまって消耗しちゃうみたいな場面も少なくなかったようですけどね。その特殊性を生かしきれないというか。運用方法について軍の中でも必ずしも一枚岩ではなかったということかもしれません。そうした特殊作戦の中核を担ったのが、いよいよ本来の OSS 戦略情報局ですね。まさに秘密のベールに包まれた組織というイメージがあります。まさにウィリアム・ドノバンという人物が設立の中心になって、諜報活動、それからさっき出たゲリラ支援、あとコマンド部隊の運用、オペレーショナルグループ、通称 OG ですね。これも OSS の担当でした。 OG ですか？それはどういう？これはですね、敵地に潜入して現地のレジスタンスを組織したり支援したり、あと破壊工作なんかを行う部隊です。語学が堪能な志願兵で構成されていましたね。集まった人もなんかすごく個性的だったという話を聞きますけど。そうなんですよ。スペイン内戦の経験者とか、あとはロシア革命の後に亡命してきた元帝政ロシア軍の将校とか、さらには資料によっては故郷に帰ってナイフを振り回したいみたいなニューヨークとかシカゴな若者までいたなんて話も。本当ですか？すごいですね、その多様性。その多様性が力になった部分もあるんでしょうね。北アフリカ上陸作戦、統治作戦ですね。その前の情報収集とか、イタリアやフランスでのレジスタンス支援、ジェドバラ作戦なんかが有名です。ジェドバラ作戦。あと先ほども少し触れたビルマでの活動、これは本当に目覚ましい成果を上げました。ただやっぱり設立当初は経験も浅いですし、マッカーサー司令部みたいな既存の軍組織とうまく連携が取れないなんていう苦労もあったようです。なるほど。そして OSS といえばやっぱりこれですよ。スパイ映画に出てくるような特殊な秘密兵器。これ面白いものがたくさん開発されてるんですよ。いくつか紹介していただけますか？まずは個人が持つ武器から。ファイティングナイフは接近専用ですね。スマチェットっていうのはマチェット、あれとボロナイフっていうフィリピンのナイフの特徴を合わせたようなもので、薄い金属板なんかも貫通できたそうです。強力ですね。リベレーター、ピストルっていうのもありましたね。リベレーター、これはもう極限まで単純化された単発銃で、すごく安価に作れたのでレジスタンスに大量にばらまくという目的でした。なるほど。数を揃えるために。音を消す武器、サイレンサー付きのピストルとかサブマシンガンも。サイレンサー付きの重心なんていうのも開発されました。隠密行動には必須ですからね。そして破壊工作用具、これがまたすごい。そうですね。リンペットっていうのは水中爆破装置なんですけど、強力な磁石で船の底にピタッと貼り付ける。まさにスパイ映画。
クラムっていうのはもっと小型の磁気爆弾で、車とか小型の船向けですね。クラム、小さいからクラムなんですかね。かもしれませんね。あとサーミットウェル、これは高温の溶けた金属で機械を内部から破壊する。そんなものまで。あとはカッコルーブ、これはエンジンの潤滑油に混ぜるんです。そうするとエンジンが内部から壊れてしまう。巧妙ですね。気づかれにくい。そういう狙いですね。火をつける道具もいろいろあって、ファイヤーフライっていうのはガソリンタンクに入れる自検式の発火装置。ファイヤーフライ、ホタルですか。それからポケットインセンディアリーとかインセンディアリーパケットは化学反応を利用した自検発火装置ですね。自検式ってのがまたミソですね。安全に撤退する時間が必要ですから。他にも追跡してくる軍用犬の鼻をつかなくさせるドッグドラッグとか、そんなものまで。あとマッチ箱に偽装した超小型カメラ、マッチボックスカメラ。これはもう定番ですね。定番ですね。それから特定の高度になると爆発する航空機用の爆弾アネロメーター。あとはいろんな気学装置ですね。圧力式、引っ張るタイプ、次元式のペンシル型とか。いやー、もう本当に創意工夫の塊ですね。必要に迫られていろいろなアイディアが出てきたということでしょうね。こういう技術が戦場の裏側でどんどん開発されていたんですね。そしてこの OSS の活動や技術っていうのは戦後の CIA 設立にもつながっていくわけですから、その影響は非常に大きいと言えますね。今回の内容、皆さんいかがでしたでしょうか。もし楽しんでいただけましたら、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。よろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。